女流プロ麻雀日本シリーズ2020司会実況の日吉達也です。解説は瀬戸熊直樹、前田直哉が務めます。お二方よろしくお願いします。よろしくお願いします。女流プロ麻雀日本シリーズは各団体のトップ女流プロを一堂に会し、その頂点を決するタイトル戦となります。2019は茅森さやかがその頂点に輝いています。それでは初めにルール説明から参ります。一発裏ドラあり、ごめんなさい、一発裏ドラあり、赤ドラありません。食い単後付けあり、途中流局はなし。順位点はトップからプラス15、プラス5、マイナス5、マイナス15、3万点持ちの3万点返し。親の上がりや目はありません。続きまして選手紹介をしてまいりましょう。はい、まずはこの方、連盟会長推薦、和久津明、トータルポイントマイナス 54.4、 第10位です。続きまして女流プロ麻雀日本シリーズ2019優勝、茅森さやか、トータルポイントマイナス 61.4、 第11位です。続きまして連盟会長推薦、西島ゆかり、トータルポイントプラス 17.4、 第6位です。そして最後は第17期プロクイーン日向愛子、トータルポイントプラス 19.8、 第4位です。以上4名での対局となります。対局の準備ができているようです。では13回戦を開始してください。はい、ただいま立ち合いに友竹正春の合図により13回戦が開始となります。改めまして13回戦はちいちゃから和久津、なんちゃかやもり、しゃーちゃ西島、ペーチャ日向の並びで開局となりました。さあ、それぞれ対戦回数も徐々に多くなり始めました。西島ゆかりがこれが5戦目となります。一番少ない和久津がこれが3戦目。さあ、まず前田さん、はい、13回戦見どころとしていかがでしょうか。そうですね、まあ、西島さんが今までちょっとね、かなり印象なんか的なね、はい、あの麻雀を打ってね、ええ、なんか独特な感性持ってるんで、うん、ちょっと今日もそこに注目していきたいのと、はい、あと日向さんがここまで全部2着、うんうんうん、3回とも全部2着なんでね、はい、うん、どっかでね、あの爆発してくるかなと思うんですけど、ええ、ただ茅森さんの手でしたっけ今。すごいですね、すごかったですね。マンズのもう本一、そしてまっしぐらみたいな、ドラドラですもん。あ、ドラ1枚か、これドラがパーマですね、こちら、はい。瀬戸熊さんは注目選手いますか。そうですね、まあ、ここでもう一人の西島さんが入りましたね、はい、うん、ここまで4戦でプラス 17.4 なんで、うん、まだまあ精神的にフラットでやれるかなと、はい、あと和久津さんが3戦目だけど、もう50超えてるんですよね、マイナスが。そうですね、だからここは確実にプラス1つ欲しいですよね。まあ、そのあたりですかね、はい。さあ、茅森が1枚目の白を仕掛けていく、これは本一に向かいます。役牌の白を仕掛けて、役牌の難が手の中にあんこ、場合によってはハレマンやバイマンといった手にもなるかもしれません。さあ、カンパースを引いた日向です。これ西島さん同卓の時ってどうやって言うんですか。西島、僕はですけど、はい、西島ゆかり、西島千春とフルネームで言います。はい、なるほど、はい、西島さんドラ重なりましたね。あ、本当ですね。でも一番実は困るのは、はい、西島ゆかり、西島千春の同卓じゃなくて、はい、一番困るのは今日あったんですけど、はい、古谷、魚谷の同卓が一番大変なんです。滑舌的に。そうそんなに大変なのかな。これが実はもうめちゃくちゃ間違えるんです。僕は噛んじゃうってこと。いや、逆言っちゃうんですよ。あ、はい、古谷の手を魚谷って言ったり、魚谷の手を古谷って言ってしまうので、そのあたりちょっとね、今日は注意してはいやっていきたいと思います。ちょいちょい名前やるもんね。やるんですよこれ油断してると本当にこっちまで釣られてそのままいっちゃう、うん、まさかそこやんねえだろっていうところきっちりやってますからまだね、イーシャンテのテンパイっていうぐらいは可愛いですよね。そうですね、はい、人の名前はまずいです、そうです、やっぱり。さあ、和久津はくっつきのイーシャンテ親番で、うん、まあ、うん、一気通貫になったりとか受けですからね。ただマンズにはしたくないでしょうね、うんうん、リーチするんであれば。となると一気通貫イーソーが場に2枚切れ、うん、安全牌を確保しながら手を進めているような印象です。
もう少し人の、ま、名前の間違いを知ってるようです。私は先ほどのケースだけじゃなくて今上の方からお前それだけじゃねえだろうと、はいはい、指示がありましたか。はい、はい、あと誰ですか。あと今出てるドラギッタテンパですね、はい、カンリャンマン、はいはい、日向さんと水口さんを間違えた。これとは多分プロクイーンかなんかですね、はい、であとは鳳凰戦の A2 リーグで、はい、一対さんと客野さんを間違えたりすると。もう基準がないってことだね、間違いに。名前が近いとか言っといて。印象でなんか何なんですかね、あの魚谷と古谷がとかって名前のが似てるみたいなムード出しといて全然違うところで間違えてくるて。客の一つや全然違うからね。全然違いますね。キャラかぶりしかない。確かに若干似てるとこありますよね、はい、なんとなく。その二人はそうでしょうね、おそらくキャラですね。貝森さん割り切りましたね。そうですね、まあ、嘘を重ねてシャア切った時からもうこ の, なんていうの、はい、折り合いのつけ方はあるのかなと。枠さんの捨て配が早いと見ましたか。まあそうですね、9万3枚切れっていうのもあるかと、はい、まあその後でも自分で9万持ってきちゃいましたけどね、これ枠さんもね、もうさすがに満足の本質と思ってますからね。うわそうですよね、まあ、実際マンズ待ちなんですけど、マンズの本一にはなっていないと、はい、まあどっちかくっついたら勝負はしそうですが、うんうん、するんじゃないですかね、はい、西島さんはねドラドラなんで行きたいですよね。シャアも打ちやすい安全牌で残してるわけですからね、はい、押し返しはありそうです。さあ日向もこれでいいシャンテンですが、マンズが浮いている。ピンズはチーピン、ワクツは自身の初戦でものすごく大きな4着を引いて厳しい位置にいます、リャンマン自体は残り1枚とやや枚数的には厳しい状況。これで両面両面ですが、やはりマンズが浮いている。全員の手がマンズで苦労しています。テンパイだ。いやこれなら勝負する価値あるか。ドラドラですからね、うん、リーチに行く。この深い順目で高打点のリーチが飛んできた。思ったよりありそうだなこれは。うん、そんな気がしますね、はい、4枚ぐらいはありそう。なんか、あ1発で3枚、3枚ですか。うん、1枚減った。うおーチャンス。あまた減った。ソーズかピンズになるのか。あーもう抜いた。ワクさん本当テンパんなかったですね。本当ですね、これがテンパんない。あそうですね、最後の順目でしたもんね、うん、ちょっと厳しいですね。なんか嫌な、一杯テンパイすれば切るようなムードありましたけど、うん、来ないんじゃ切りようがないと。茅森さんもすぐ E1 行きましたけど結構きつい牌でしたね。きつい牌でしたね、はい、うん、リーチに対して、はい、さあトンの2曲となります。親は変わって茅森です。ドラはスーピン。ドラ1メンツはなし。いやこれはちょっと厳しい。4統一。まあ靴はドラの両面が一つありますが、みんな悪いですね今局は。茅森がまだ一番まともか。ドラメンツが完成です。
初白あそうか九万そうですね失礼しました。西島白が統一になっている。日向は一メンツ完成しました。どうですかね、中盤に入りましたけど。そうですね、かやもれさんの手が一番まとまりやすそうですけどね。うん、ああこれもすごく嬉しいところですね、はい、中チャンパイの効率をいくつか用意して横に広がりやすい格好になってきています。他はちょっと苦しいですね。日向さんもこのリアの層で一歩前進。ドラのスーピンから伸ばしたい。あとはこの和靴でしょうか。和靴さんはちょっと厳しいですね。二差し本線でしょうけど、はい、あまり嬉しくないな、この今は。これで一応ドラが多発になります。イーシャンテン、ここでリャンワンイーワンですか。受け払っていく。ウーソーが暗号になった西島です。伸びないですね、マクスさんはね、うん、そうですね、全く。いや、赤山さん良くなってる、はい、これでイーシャンテン。ドラがスーピン、リャンソーはまだ場に打たれていません。ここは感知さらっていく。やっと一つ両面ができた。僕日向さんのリーチアクション好きなんですよ。どういうことですか。めちゃくちゃ叩きつけて、めちゃめちゃ叩きつけるあれ怖いですね。もうなんかなんか見てて気持ちいいな。めちゃくちゃ叩きつけます。振りかぶるみたいな感じでやりますよね、はい、すがすがしい。すがすが、確かにそうですね、うん、意を決してみたいな感じに感じますよね、あれね。打牌にこう魂乗っけてくるタイプですよね。うん、だから早くリーチしないかなとか思ってあと知ってます、はい、日向さん情報で言うと、おお来ましたね、はい、先生リーチは靴、結構中盤から一気にパーッと伸びましたね、はい、イースーマンの先生リーチです。日向さん情報は、まあ、これ前田さん知ってるんですけど、はい、積もってきたパイがあるじゃないですか、はい、必ず縦が上に来るように置きます。ほら、あーなるほど、絶対なんですよ。 そのまま吸ってると上下捨て牌もちゃんとなるってことですね。あの瞬時で置くときにスルッと変えるんですよね、はい、必ず上下を揃えて手元にポッと持ってくるプレイヤーですよ、はいはい、前回ずっとそればっか見てましたもんね、うんうんまあ、ソーズとかの場ね、はい、あんまりそうじゃないんですけど、うん、キュルって変わるんです。これは変えない、ね、このまま吸ってそのまま置くと、うん、捨て牌が上下ちゃんとなるってことね。捨て牌も綺麗にするっていうことですね、はい、ちなみに、はい、相川さんもそうでした。あ、そうですね、はい、結構こう見られ方を意識する、うん、ちゃんとしてるんだなというような印象ですよね、うん、僕も理屈は分かってるんですけど、はい、もう入り込んでる時はもう、うん、もう全然バラバラ知ったことじゃないそれどころだでも自分の手はみんなやっぱり上下揃えてますね。いやでも入り込んでると僕は揃ってないです。あ、本当ですか。結構ありますよ、はい、うん、僕はあんま気にしない方ですね。なんか手配はみんな揃ってる。上下、上下は揃ってるなってイメージありますけど、うん、はい、あ、こうなると4万もちょっとテンパったら危ないかもしれないですよね。うん、そうですね、うん、手が逆に大したことないと、あの暇なんでね整理整理余計な話があるじゃあ瀬戸山さんがくるくる回してる時は手悪いんだなって言って、ね、そうそうそう暇なんだろうなっつってなんかせわしく動いてるなって時はちょっと今局はまあリーチの可能性ないわけじゃないですけど、これで相当難しくなったかな、うん、これでリーチはちょっとなさそうですね。あ、積もりました。深い順目に来たところ、ああいいですね、裏ドラ1枚乗せてきました。これ大きいです。
リーズモピンフドラドラ2004戦のつも上がりです。枠通さあ親は西島に変わります。トンの3曲自身5戦目となっています。5戦目となると残り3戦って結構もう少ないですもんね。実際そうだね、西島さんぐらいのポイントはまあ余裕もあるんですけどね、ただラスは引きたくないですよね、はい、そして当然ミスエルは、はい、まあ、その次のステージということになりますから ね、ただ上がそんなに伸びてないですよね、確かに5戦戦った西島千春がトップで 55.9、はい、これはそんなに走ってはないですね。そうですね、まだ半チャン1回で全然追いつけるところにいるんで、大谷さんはね、意外にも今日まとめようとしてたんですけどマイナスで終わりましたからね。そうですね、はい、ポイントを伸ばしているのは西島千春です。サドラオリアンマン、西島の手は厳しい。2番手の宮内さんがすごいですね。トップ取らすしかないのかこれ。そうなんですよ、もうジェットコースター。でも最初は大きめの3着だ、マイナス。あ、そうですね、大きい3着でしたね、はい、内容もジェットコースター。内容もジェットコースター、本当にすごいいい曲と悪い曲が交互に来るんですよね。同じ人じゃないみたいなマーチャンの内容で、しかも同じ半チャンでやってますからね、それを。そうそうそう、早森はトンが統一、西島はこれはメンツテか統一テか難しいところ。親番ドラが使いやすい形になったのは日向。白津さんは明確に6、7、8ですね、ドラリアンマンですからね、はい、ということで関連アンスのタス払ってドラ受けを残す。ドラが来たら一気に初まで切ってやろうと、そんな様子か。嬉しい、でもドラがないか。コーツ系の手の可能性、まあ、場合によっては本一なんていうのもあるのかもしれない。ちょっと難しいかな。狙い通りの3番残し、ね、はい、これはいいプレーですね、うん、狙いとツモがしっかりと噛み合っています。3,000、6,000級の手が見えてきた。でもパーマンがちょっと薄いな。そうなんですよね、はい、ドラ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 、珍しく近は入ってんな。おお来た、でも3ピン切っちゃってますからね。コーツ系は難しい、広さはある。あーパーピンなくなった。これでわーくつきついな。3色はもうほとんど無理。くっついたのに、くっついたのに、酸素3ゲですね。これはしょうがない、ノータイムテンパイ取らず、はい、おー西島さんウーアンゲリ。そして日向は一色ですか。まだ白の後付けの可能性を残してる、まあ、まあこれは一色は見てないですね。もう3ワン切ったってことは、難しいな。これ3ピンになりそうですかね、そうですね、くっつかない。ウーマンポンですからね、かやもりとしてはウーマンくっつけたりするとちょっといいマッチになるかもしれません、そうなるとは。靴のこのウッパーマンの両面とかもほとんどないですからね。これもちょっと引き気味です。9万のポンです、パークを、パーマンを切っていいシャンテン、はい、これはパワー1を引っ張ってたんで結構厄介絡んでそうですよね。
本一に見えたりはするんですか？いや本一も多少ありますけど、はい、まあそれよりもねトイトイとかはなさそうですよね、うん、そうですね、うん、おやっと1枚いったリュウさんちょっと切りづらいですか、はい、もうスーピンになるかもしれないウーマンポンされてパーマ3枚切れですからねーローマンチーマンも切りたいですけど、はい、意外と切りやすそうだなでもあそうですねうああ切りましたね。テーマがようやくこれはいいんじゃないですか。わリーチった。はいうん、ああいいですね。いいですこれはいいです。四山かな。うん正解です。はい、四山。あいつも見ていただいて必ず僕自分でチェック。ひよしさんの時あ泣けた。ウッパーピンテンパイです。はい。これパーピンゼロ。パーピンゼロ、パーピンゼロ、ウーピンが2で大丈夫でしょうか。わかんないです。ありがとうございます。見てなかったです。あ、ハクハクになりそうですけどね。ハクハクだ。いやーこれウッパーソ強いぞ。これは西島の親も持たないでしょう。もうパーソーも全部避難のところに当たりが来る。ない。まだツモバー残っている。イーマンが現物。ウーピンだ。うわー枚数では圧倒していた茅森でしたが、ここは枠つながりです。初ドラ1 2000点の上がりとなりました。なんかちょっと火花散ってるな。間違いなく見てる枠つと茅森の間にバチバチになんか火花散ってるぞ。怖い怖い無理やり言ってるよ、ね、怖くないですかなんか。さあトンの4曲、親は日向、ドラは3ピン。ドイツがやや多く見えるか、3ドイツほど。まああまりとは言えないハイパイです。枠つは2面強い、5、6しちゃいますね、うん、おパーマンアンコ、ドラも1枚2面です。お、ここもいいですね。ピンズのイペーコーなどが見えるかもしれない。親がいいですね。そうですね、親、うん、なんかさっきから親が悪いですね、うん、この曲は誰が制する。まあ枠つとしてはやっぱもう挽回したいですね。そうですね、まあ、当然茅森も、はい、そっか、この2人はちょっと下に争ってるからバチバチしてるんだ。なんか妙にあれだなと思ったんだよな。仲悪い、いいはずなんだけどなと思って。なんかプライベートであったのかなみたいな感じで、なんかすごいバチバチしてると思ったら麻雀の方でした。あのポイントの方でバチバチしてました。まあね、卓についてしまえばね、うん、友達も仲いいも、はい、へったくれもあったもんじゃないと、はい。ヒヤさんもね、宅に着いた時はおっかないですからね。そんなことないですよ。あんまり着くことがない。普段はね、この2人はチームメイトですからね。そうですね、うん、やっぱなんかそのあたりも、うん、こうライバル意識はあるのかもしれません。さあ、これで1面つ。タンヤオが見えてきた。ひなたの手がちょっと伸びてるようにも感じるが、まあ、ハイパイが悪かったからまだまだ時間はかかりそう。おとととととこれでイシャンテンです。ちょっと打点は上がってないですね。そうですね、茅森はドロドロになりました、
打点上がってないならもう単用でポンとかって上がるってあるんですか。いやゴロチがね若干見えるんですよね。 それでポンしたところでマッチがあんま良くないですよね。となると、はい、まあチーソーとか、まあ、ウーソー引いて1回テンパイしてとか、そうですね、三蔵引きはリーチ行くかもしれないですね、ワックスさんのことだから。そうですね、三蔵良さそうに見えますね、これね。タンヤオイペコ、さあ西島これでチートイツのイーシャンテン、ドラ三ピンなだけにメンツテの可能性を残すならローソーあたりにしたいが、そうですね、ローソーが良さそうですね。ローソー切っていく。さあさあさあ中盤に入って、それぞれドラか、ドラです、ドラ。チームを消費するかどうかですよね。これ したいですよね。なんか、なるほどね。ゴロチとドラのくっつきを見てってことですね。はいはい、へー。お天あの辺がね難しいですよね。安全牌抱えるのか。なんかさっきの1曲も3万残して関連層のターツ払った時あったじゃないですか。はいはい、結構やっぱゆったり。ゆったりというかちょっと、守備も意識してるってことです。守備か。はい。はい、お。狙い通り、これでチューン、はい、ここは目いっぱいになりますね。ただリアンソースースはポンなりそうですね。さああとはこちらですよね、西島がどのあたりに待ち、うわリアンソースースがなし、はい、ゼロになった。となるとピンズ3ピン回り引いてどっちかちゃんと下ろすと、はいはい、そうですね、最高。いいシャンテンです。いいピンか。両面両面のいいシャンテン。さあペータンキはどうだ、フリテン、ビニヤマ、このまま上がるもありますね。あとは両ペーコーの可能性がありますから、そうですね、はい、イーマンが握れ、スーマンは手に3枚都合を持たれている。まだ厳しいですね、これ相当厳しいですね。これは一回受け替えはありますね。2万3万、はい、ただリアンは1枚切れ変えた。タンヤオイーペーコーです。うわ変わった、これで順からのシャンポン待ちを解消。さあ天敗だ、かやもりのリーチです。ドラの3ピン切り、リャンウマンの天敗。なに、スワンコもあるな。そうなるとリャンマンですね。そうですね、1枚切れてるからってことですか。あローピンもチーピンも1枚切れてるから、だったらだったらパーピンも切りやすいですね。ダブルワンチャンス、ダブルワンチャンス、はい、パーソーも筋だから後々待ち合いを変えるのも変えやすそうではある。そうですね、一旦パーソーを切っとくっていうのもあるかもしれないですけどね。西島さん一発を嫌うんです、すごく。ほー、はい、ここはシンプルにテンパイ取り、すごく一発を嫌うプレイヤーですね。はい、はい、自分で言ってました。あーそうなんですね。というかあの一発で打たないように、この人とこの人のリーチに対しては一発で来た、来た来た来た、闇点現物。なんだ、ウッパーソー？ウッパーソー。パーソーちょっと危ないってことですか？いや、パーソー危ないじゃないですか。危ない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 。いや、これパーソーになるかもしれない。いや、これパーソーになるよ。これパーソーでしょ？嘘だろ！3万一応筋なんですけど。そっか。これワックスさんも追っかけるじゃん。これ良かったかもしれないよ、リーチ来て。あ、本当だ本当だ。これリーチ来なかったら。でも切るのないでしょ。あるの？あ、6、ん？ 6 もあるか。いやこれウーソー切ってたかもしれないよ。ワクさんつもぎり追っかけありますよね。いい加減にしろと。しない。しない。ただウッパーソー相当ないですね。相当ない。ね、うん。リャンウーマン対2万3万、2万がない。3万1枚。ウッパーソーゼロだ。ウッパーソーゼロ。はい。となるとカヤモリのリャンウーマンがリャンマンがゼロでウーマンが自分で1枚ここに1枚だから2枚。1枚だ。1枚。ラサイだこれも、でも。みんなラサイみたいな争い。これはカヤモリのツモ上がりが決まりました。リーズモドラ1 1000-2000の上がりです。
いやー、西島もあの形のままリーチでしたか。行きましたね。そして枠津は最後まで闇天でしたね、はい、もし枠津のリーチがあったなら西島がどうしましたかね。ローマンどうでしたかね。パーソンに手がかかることはなさそうですか、はいはい、逆に、うん、さあ何の一曲と変わります。親は、枠津、まあ大接戦で迎えた何の一曲と言っていいかもしれません。ややリードを持っているのがこちらの枠津です。ドラは3万、いいぞ。んー、ドラワールが自敗が多い、あまりにも。日向総勢一メンツ、ドラドラなんとかまとめたい。そうですね、はい、日向がねちょっと悪すぎますね。自敗の重なりあたりを、まあ、本命とするか。スーピン、ドラが3万、ここは急速切っていきます。うわー、なんかピン図がすごい伸びてくる。リャンマン切らないっていうのがあるんですかね。まあさすがにリャンマンになりそうですけどね、うん、今回リャンマン。さあ親の枠津がチャンスになってきています。さあ数万あんこにした。うわー、ピンズしか引かない。ピンズの宝箱を引き当てたぞこれは。うん、休みが存在するんでチーマンパワーにするか。スーピンローピンもありますよね。うーん、スーピンローピンにしたいな。なんでイペコ決めたい。すっきりしてるから、うん、すっきりしてませんか。あーでも9万握れか。うーん、なんかねこれ整理整頓したくなるの。瀬田熊さんとは今何決めます。僕 G1 パワーですね。前田さんは、まあ、G1 パワーの場合一応ね数アンコとかがある可能性がありますよね。うーん、それでも僕スーピン切りますね。おお、なるほどね。ツーピン切っておいてチーピンとか持ってきたらチーマンパーマンにして、9万2枚切れぐらいがちょうどいいと思って。あ、確かに、はい、次の9万切られると、はい、しまったかなこれと思って。やっぱり闇天ハンターとしてはね。いや、やっぱり2枚切れの破砕狙いたい。いやいやいや、さすがにドラもないのでここはリーチしたいんですけどね。ここは都会ってよくやるんです。お前さん1500とか日給とかコチコチね、コチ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 やってくるんですよ。僕結構前田さんに日給って何回もやるんです。いや、僕の日給は有効さんの日給の方より負けますよ。回数は本当に、いや、まとまってきますよ。 5% か、 5% ですね。有効さん 5%、 はい、5% なんか一番リーチしたくなりますけどね。しかも第一なんでパーマン来て6球アンとかで 5% ご丁寧に 5% やめてカレーうわー、テンパイだ、すごい伸びたな、ね、これかなり良かったですね。そうですね、ドラ3万統一の西島のリーチはウッパーピン、いやハイパイ厳しかったがまとめ上げました。ベンチワン引いたのが大きかったですね。そこから先は一直線。マクスさんも行くでしょうこれ。ある程度リャメリャメですよ。白は E ピンは通ってないですもんね。あ、6球満全然なかった。関数満ビシッビシッといった。あ、1枚あるかってことは西島の方じゃないってことですね。ないですね、はい、うわー、この関数満ノータイム即リーチ。あ、ここテンパった。さすがにいけないか。ドラマタギというかドラもないですもんね。いやこれは無理だ。打点も安い。ただとはいえ何を打つ、はい、打つパイがない。ワンチャンスの3層とかリャンソー。まあそうですね、リャンゾー
ぐらいからですかね。ランゾーか、まあ、2軒リーチなんでね、だんだん増えていくとは思うんですけれど、うん、3から、いや、ワークスどうするか、うなんだ違う、これじゃダメ、これじゃダメ、はい、ちょっとなんかめんどくさい形になってきましたね。これはリアンピンが1枚切られてしまった。スッチーソ引いたらどうするかですね、ワークスさんね。スッチーソ引いたらどうしますか。いやもうスーピン僕は切るな、切っちゃう、うん、2軒リーチに対して切る切る、スーピン切れないでしょ。切りますよ。でもうわ怖い、うわっ、となると何ですか。例えば3ピン、まあ、ウーピンとかもまああるけど、でもウーピンだと実際は当たりになっちゃってるんだよね。そうね、3ピンとパーソーのシャンポンか、1切れ、スーピン切れない、3ピン切るとあれでしょ、チーピンとパーソーでしょ。そうですね、うん、ワンチャンス、そっか、そっちのがいいのか。3ピンはしかも相当通りそうですもんね、はい、そうですね。これウッパーピンも相当減りましたね。ウーピンがもうない、あーここにも来た、パーピンがあと1枚になっちゃった。結構あったけどパーピン一気に薄くなった。となると関数、あ、ポンだ、んポンだ、あ、パーソーポンです。あ、そうですね、うん、こうすると3ピンが割合比較的安全に捨てれますからね。スチーソー、うわー嘘だ、うん、ワークツだ、いい上がりですね、うん、いやー、先制リーチの西島追いついた枠2、さらに後方、あ、追いついた、かやもり、さらに後方から枠2が来て上がりをものにして、レンちゃん今日いいですね、枠2さん、いいですね、うん、ドラはキューマンです。何の一曲は一本場、まあ、ハイパーいい、いい、このつないだ親番チャンス、かやもりピンズで一メンツ、ドラドラだけどもって感じですかね。でもさっきもあんな手出したよね。そうなんですよね、うん、難しいですよね。でもさっきの手が上がれなかったのはきつかったな。ねえ、勝ったと思いましたけどね、はい、枚数相当ありましたから、さあカンパーソーが入った。これはちゃんた系の手か、ローマンウーピンと打ち出している。こんなものいらないわよと。ここで一メンツです。ドラドラの西島、ちょっと狙いとは別ですが、一メンツ完成した日向です。うん、西島さん伸びがいいですね、うん、そうですね、うん、あ、ドラ重なった。バカゼのなんといつですから、これポンテン、うん、なんはまだ切られていな い, ないです、ね、誰の手に、枠さんの連鎖が危ない、危ないですね、危ない、誰の手にも持たれてないぞ、うん、西島さんの連鎖はまだ大丈夫。さあどうだ、かなり単位を強く意識しているように見えます。枠2、ここはまだ連鎖残していまんだ。点3層入った、かやもりがこれでいいシャンテン、はい、まだ 1,2,3 見てますね、うん、いいシャンテンだ。ドラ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 の2人がいいシャンテン、これはぶつかりそうだぞ。おー、チートウツいいシャンテン、ね、ここでリャンスを離せた、
これは、うん、うん、まだちょっとでもどちらかというとピンフに見えるな。さあ両面両面、ただウッパー層が自分の目から4枚見え、あーなるほどなるほど、これチーソー切りもありますよね、うん、うわーチーソー持ってる、うわーチーソーなんだね、うわー自分で、ね、うわー関連層、関連層間に合った、ワクツギリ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 、あじゃあ西島の両層が危ない危ない危ない、うん、まあ、入り方によりますよね、はい、あーこれ危ないよ、重ねるんか、でもダメだ、これダメでしょ、これ余計ダメだ、まあドラとシャンポン待ちを、うん、あ一旦急走、まあ一旦急走あるか、ウーソー握れなんですもんね、まあ危ない、うん、ただ三走引いたらアウト、でも三走はあんまりない、いやこれメンツ手もある、いやメンツ手か、メンツ手いきたいですね、メンツの方がいいですね、こういう時はメンツの方がいいと思うんですよね、はい、メンツ手だ、テンパイチーといいテンパったとしても所詮短期ですからね、山本さん、いいピン引っ張りますね、引っ張ってますね、特に親の現物とかでも、うん、あーリアンソー変わった、うん、リーチはあった、うん、役割ドラドラリアン面変わってリーチです、待ちはリアンソー、これで出なくなりましたね、多分どうかな、西島がどうなる、あーチートイだった、無理だよ無理だよ、なったところでって感じですよね、うん、上がりまではあったかどうか、ドラドラです、うん、ここいっぱい勝負、このリャンウソですが、ウソが2枚ありますね、リャンソーはもうない、いい闇点からの変化になった模様です、うわやめ、やめた、ほう、ちょっと選べないと、いそうですね、ドロドロですけどね、なんかいつもの西島だったらリアンソーかスーソーかどっちか選んで切りそうな気もしましたが、丸やとマンズとかね、やっぱ想図ちょっと切りづらいですかね、宣言派言いそうですからね、はい、あここに来た、ウソがこれであと1枚しかない、粘りますか、ワクスさん粘りたいですね、うん、シャアは切らないですか、現物なので先に何か打てる牌があるかちょっと探していた感じでしょうか、3万もローピンも比較的そうですね、うん、3万の方が嫌かな、そこでもチーテンは取らなかったですね、うわなくなったよ、あなくなった、しかもウソ出ない形なで、テンパイした時に打つのはどちらも筋なので、これはワクツ連チャンありえるぞ、日向の上がりも相当難しい、テンパイだ、リーチまであるかもしれない、ありますね、うわリーチいそうだな、あーよく見えますもんね、わー言うなこれ、現物だけど、うわーやめて、うわー茅森が粘る、サブロッキューピンと、まあ、これ形式ペンサーマンですもんね、形式テンパイのイシャンテン、うん、ここは闇テンを続けます、続けます、テンパイだ、リーチには大丈夫、より安全な配置いそう、あーこれ当たり牌は靴の数ピンか、うん、いやー和靴リーチだったらどうだったか、さあ3人転敗です、和靴、茅森、日向の3人転敗で流局となりました、最後までよく粘ります、
さんの一曲は靴の連チャンです。ドラはスーマン。白といつスーマンが1枚。まずはイーソーから。多いですね。もういいですね。ドラメンツできてますね。かやもりの手がちょっと圧倒的に良さそうに見えます。あれですね、この画面だと日向さんのリーチもあの振りかぶってるとかあんまり見づらいですね。そうですね、うん、おー、いいのヒート。おー、決めにいった。ペーチャでペー統一。親の和靴は履く統一。おー、ドラドラ。いやー、着てる。着すぎている。倍満級ですよこれ。単品3色ならばね。単品3色、イーペーコ、ドラドラ、はい、わー、6、7、8、イーシャンテンか。すごいイーシャンテン。うわー、追い抜いた。スピードで追い抜いたぞ和靴。しかもドラ1ある。いやー、和靴が乗ってきた。ただぶつかりますよね。そうですね、うん、いやー、今日はちょっとこの二人の衝突が激しい。西島ちょっと厳しいです。日向は自家製ペーアンコですから動きも使える格好。ペートイツね。あ、ごめん、なんて言いました。僕アンコ、統一です。変なもんね。統一ですよ。これは3枚に見えてません。僕は2枚にしか見えてません。白統一が3枚に見えるらしいです。白統一はあんこに見えちゃうんですよね。もうちょっとあれですよね、一回病院行った方がいいです。いや、もうでも大丈夫です。今和靴のこの白は統一に見えてます。でも古橋も見えるらしい。本当ですか、はい、実況に魂を売るとそういうふ、ね、目が刺さってね、はい、魂売っちゃったんだ。魂売りました完全に。いやー、ちょっといいシャンテン長いですね。そして茅森もちょっと止まった。はい、9番薄い。9番全部ない、うん、逆に6、7、8しかないじゃないといったところか。目に見えて4枚切れましたからね。はい、こうなるとローソー引いたらどうですか。白1切れ、パーマ1切れ、まあ闇手もありますよね。あの両面の、はい、7700ですね、はい、積もったら4000オールなんで。はい、ただ地位はしそうですよね。もうなんかどの地位ですか。まあ老僧でも老僧、そうですね、老僧地位しそうだな。次のローマンは捕まえておきたいということですか。まあシャンプーに取るかもしれないですけどね、はいはい、順目的に兼ね合いですけどね。きた、これが難しい。シャンポン、これはシャンポンでしょう。ロッキーマン、ローマンも1枚切れて、どっちだ。まあリチでしょうね。チーマンを使いました。はい、パーマンとアクのシャンポン待ち。どちらも1枚ずつの残り2枚。さあ、このリーチが入ると突然手が伸びる麻雀の不思議。カヤモリイシャンテン両面両面のドラドラですからね。いやー、これは大きい。これは頑張りたいとこだぞ。さあ来るか、来るのか。チーソーサブローマン、そうです。チーもありますね。あります、あります、あります。オールチーじゃないですか。オールチー。現物のパーピン、テンパイです。テンパりましたね。いやー、2差しにしたいですけどね。打つほどの手にも見えない。ローピンパーピン現物ですもんね。はい、来るか。来ない。
シートイのイーシャンテンでしたが、今一歩切ります。いや、これも嬉しくない。一応テンパイですね。ビシッと決まらないですね。はい、カンスーマンの役なしテンパイ来ない、来ない。スーマン1枚ある。お、差し子リャンパーピンも通ってる。リャンピンも打ちやすい、ね、打ちやすいですね、はい、打ちやすそうに見えます。はい、リャンピン切り。さあ、白があるぞ。お、できた。これでしかも満貫確定ですね、数層の地位は。サブローマンはありそうだぞ、これは。倍地 ?1、2、3、4。4山、4山。あ、ドラ表か。はい、あ、そっか。3山、はい、3対2。そしてこれで差し子になった。おお、リャンソ通ってませんけど勝負する価値ありますよね。その番1回リャンゾはワンチャンス。いや、行かないのか。いや、行ってもおかしくない。行った行った。カンスーマン、このカンスーマンが1枚、ここが2枚、そしてここが3枚、そして脳天、そして1枚。誰か上がるか。マンズは3万。いやー、3万は打てない。打てない、3万打てないや。打てなし。ウーマンは絶対打てない。切るならウーマン。リャンウーマンは通、あの枠津には通ってて、うん、ペーペー。あとツモバン1回ないのか。ペーストですよね。さあ、これで2対2。うわ、そうだ、いやー、いたか。ワークスの上がりドラ1枚が大きいです。リーズもドラ1、ハク4000は4200オール。今日のワークスはなんか一味違うぞ。ひなたさんがリーチとか言ってるとね、田山さんの上がりになりますからね。ああ、そうですね。うん、カンスーマンでってことですか。はいはいはい。うわ、結構あの手勝負かける人もいると思うんで。もうドラ待ちだし、1枚と。まあ、もともとね、日向さん守備型なんで、はい、ああいうのはなんかきっちりやめてにしますよね。さあ、枠津のポイントがかなり伸びてきています。これは一発で塞い返しちゃうみたいなとこまで来てますね。27、37、42、はい、もうちょっとだ。ドラうまい。おお、マンズ厚み。はい、何が問いつ。ドラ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 、あんこ問いつ問いつ。言ってるだけだよね、もうね。そんなオーバーに言うことなく、ちょいちょいテク入れてきますね。いやいやいや、そんなあれじゃ。どこで覚えたんですか、そういう技。余計なもの覚えちゃいましたね。余計なあれよ。ほらほらじゃないね。統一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 あんこ。これはありえるよ。ん、五郎七ですか。まあ、でも一緒なんですよね。勝負みたいですね。やっぱりそのドラ色の一色は僕有効だと思うんですよね、はい、ちょっと遠めでも、うん、自分の打点的にも大きくなる可能性あるし、あ、相手も警戒してくれるんで、はい、あー、でもこうなるとこれはもう面前、うん、そうですね、でいくしかないですね。9万ですかね、うん、はい、何もポンするかどうか微妙ですけどね。なんかしなそうですね、するのかな。面前の進行ありますもんね、これ。面前進行ありますね。逆に日向としてはこれチューン早く泣きたいですね。日向は泣きたい形ですね。ああ、スーアンコはなし。おお、いいシャンテン取らず。まだわかんない。そうですね、まだわかんない。なんだ。まあ、一回4番ありますね。はいはいはい、で将来なんなんというような経路が見えます、
旬のポン形はいいシャンテン。もう6球層はまず決めましたか。管理層がちょっと嫌ですか。まだ変化をさせたいということですね。リャンピン重なってこれで文句なし、形のいいシャンテンです。さあ、テンパイですね。カンリャンソー、チュンドラドラのテンパイが入りました。リャンソーは場にはションパイ、まだ3枚山に残っている。しかも結構みんな今いらないですね。もう、うん、いらないですね。全員切っちゃうかもしれない。積もったあっさり。チュンドラドラ千二千の積も上がりです。三ボンバー、これで持ち点を回復です。トンの2曲、親は変わってかやもりです。何の2曲です。何の2曲かやもり。ドラはウーピン。あれ？ん？ちょっと今。トイツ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 。ちょっと今少し確認したいことがあったので、正しい情報になり次第お伝えしたいと思います。はい、お、西島の手はめちゃくちゃいいですね。いいシャンテン。日向さんもいいですね。おお。ドラはウーピン、カヤモリ初統一、ペイ統一だが、ちょっとこれはスピードで間に合うかどうか。すでにイーシャンテンなのがこちら西島、そして日向も単品系の手配に見える。さあメンツ完成。差し子がある。2万匹数層に今切れています。ここは3層、嬉しい。チーマン、さあ日向、これで2メンツ完成しました。チュンではなくリャンウピンの固定です。ああ、ここはシャー残した。かなりこう日向も枠つも自敗1個持って、はい、守備意識をこう高いっていうことですか。そうですね。うん、まあ、自分の手がそんなに広げるほどではないってことですね。小山さん、三色になってきましたね。うん、そうですね。いや、西山さんが全くですね。そうですね。うん、ハイパイシャンテンが全く動かず。日向さん進みましたよ。チーピンかリャンマンになるのか。うん、これリャンマン重なりそうですからね。ちょっと馬鏡だけ見ると。うん、お、ちゃんと。ドラ。ドラ。シンプルにスライドか。ローソーパーソンもありますけどね。ありますね。うん、ローソーパーソンになりそうですよね。はい、
3仕込み切って、うん、もう本当ですね、ローソーパーソーピンズの伸びをまだちょっと、わー来た来た来た、これは嬉しいですね、うん、あれお、リャンマン誰か E1 が自身の目で3枚3切れですか、いや3-1が早めに飛んでるんでリャンマンいそうってことだよね、これ日向のリャンマン危ないですね、危ない危ない、うん、実際リャンワンはあと1枚ですか、ウーワンが2枚、あーどうだ、あーこっちの方が打点的には魅力あった、あでもチーが入った、タンヤオか1回転敗ですね、はい、役なしの転敗、はい、へえ面白い、あドラ入ってた、あいやでもそうするとリャンワン補助ありましたよねありますね、あったな、瞬間切り瞬間切り者ありますからね、確かに初あんこになった親の茅森、まだ分かんないぞ、これは分からない、うーん親番現在は3着目。パーソーか。行きづらいですね。行きづらいですね。パーソーは行きづらいですね。まあ、どうするんだろう。ああ、やめですね。まだ粘れるのか、ウーマン、うん、裏ドラはありませんが西島のつも上がりリーズもドラ1戦2戦の上がりとなります。さあこれで争点をじわりじわりと戻していく、何の3局と変わります、親は西島、ドラはチーマンです。悪い悪い、ハッシュですか、国士は水、うん、ぼちぼち、うん、ドラ2個つけたいですね、うーん、いやーいい、これはいいですね、これはいいですね、これは良くない、これはもっと良くない、枠津がまあ打点もちろん欲しいですけど、うん、しっかり終わらせることも大事な、うん、局面ですよね、1回プラスマイナス0ぐらいにしとくの大事ですよね、うん、これだと24の39、40ぐらいですか、ちょっと足りないけど、はい、まあ、まあ、そうですね、十分ですね、若狭、うん、さんは消化数少ないですからね、はい、っていうことはまあなんだろう、無理に大物手というよりはしっかり曲を回していく、うん、ということなんですが、いやーこれ良くなるんですね、良くなったらすごいゴロチの医者ってな、うん、あとローマン、あとローマン、ローマンがあと1個しかない、じゃあもうローマンじゃないな、欲しいのはこうなると思ういやローマンでしょ、あと1個あるんだったらG マンですよ、G マンにする、はい、G マンに先行させてください、オーダーちょっと変えさせてください、オーダーをじゃあローマンはちょっとね、6万引けばいいじゃないですか、いやもうね、あの、はい、贅沢が過ぎます、うん、1回 G マンで、まあ、5-2 でいいかな、うん、僕は今回はじゃあ G マン9ピンC マンは贅沢です、数万ぐらいにしとかないと、 C マン引いちゃったよおあ、差し子になってきた、こっちも早い、あーこれはもう日向対和靴、日向対和靴だぞ、日向さんもね6万入れば簡単ですけどね、もう選択1個ですからね、はい、ウーピンですよ、ウーピンね、まあシャンポン、いやわかんないよ、ウーピン引いたらカンローマン、いやでもドラヒロか、先輩崩すもありますね、ありますあります、ありますあります、ありますね、あります、あります、
あの A1 リーグの闇店使い2人はよくこねますよね。こねこねだけどこねこねするとすぐあこれはもう分かりやすい。これこねたいですね。これこねこねこねますこねこねっていうか普通ですよね。普通こねてなかった。普通だ。普通です、ね、これこうなってくれた方がいいんですよね。まあ、そうだね。本当にこうなってくれた方がいい。あこれなんかマンズが高いからマンズ切ってしまうか考えてますか。あリアンソーとサブローピンで勝負ですか。うんでもねこねるのよくないとさすがに形がねこねもうこれが普通というか形的には普通やっと形にはなってきましたけどね。目いっぱいか。はい、目いっぱいだと思います。ドラ引きもありますからね。はい、おお、守備型。守備型ですよね。マンズが高いので、イーマンは先に切ってしまいたいと。うそうですね。守備型ですね。順目も中盤ではあります。いや見てんですね。単品ドラドラ。はい、いやこれはこれ枠使って危ないですよね。サブローピンとか入ったら危ないですよ。うわもう今切る。切るもある。ああ先切る。先切れだ。うわーこれ。うわー先打った。タイミングバッチリになっちゃった。いやーこれ日向からすると最高の上がりになりましたね。距離感は合ってたけどちょっと遅かったですね。トップ目枠津からの上がり。単品ドラドラ8000点の上がりです。まあ枠津としてもここは守備意識を働かせたが上の補充というなんとも皮肉な結果となってしまいました。さあ何の4局親は変わって日向です。今の上がり大きかった。これ大きいですね。大きい。ちょっとは靴としては計算狂いましたね。うん、川山陽がこれじゃ合わない。ドラウーマン、まあ、形が十分でしたからね。うん、普通にまあ、普通にねトーン切ってもおかしくなかったね。はい、パイに委ねちゃった方が良かったかもしれないね。結果3番が溢れたらしょうがないっていう感じですね。まあ、結局ああいう補充になっちゃうと一番悔しいですからね。やっちゃったって気になりますよね。うん、まあ枠津がどう考えてるかちょっとまたわからないんですが、これはみんな良くない。まあ親の日向はなんとかなりそう。ん、枠津はチュン重なったが、はい、西島さんは3着キープしたいし、茅森さんもね、茅森さんマンツモまで行きたいですね。行きたいですね。できれば、はい、ソテンモと、うん、はい、これで加山さん半分消化になるんで、うん、2着でちょっとでもプラスしたい。加山、あ、そうですね。加山さんいいとこ引いた。なんて言ったって前年度チャンピオン、前回チャンピオンですね。そうですよ。前回チャンピオンが最初の敗退カットゾーンで、はい、敗退するわけにもいけませんよ。茅森ってそういう気合はあるんですかね。ん、なんかひょうひょうとしてるじゃないですか。はい、別にしょうがないじゃんとかって場合によってはなんか思ってそうな。いや割り切りは早いけどやっぱ、すごい精神的には強いと思うんで、やってやるみたいなのを感じる時ありますよね。意地やプライドはあると、うん、今のもイーシャンテン取らずですもんね。なんとか満願にと全順パーマンをつもぎってます。西島はまあ当然マンツも惜しいですがどうなるか。茅森さんの場合どうしてもあの処理能力が早いんで、はい、たまに宝珠とかが淡白に見えちゃうんですね。あ、うん、早すぎて なんとなく分かりま す, そうです、ね、ずいぶんあっさり打ったなと思うんだけど、本人の中では結構吟味して打ってると思うんですけど、ね、はいはいはい、うん、そう見えちゃうってこと、見えちゃうね。うん、枠津が白にすれすれチュンに続いて数層のポンでイシャンテン、決断力が早い人はそういうとこ損ですよね。まあそうですね。だけど、まあやっぱり早いのに越したことはないですよね。いつかピンフドラ1のイーシャンテン、ピンフドラ1でリーチありますか。あ、テンパイリーチか。リーチだ。さあ日向のリーチ6球走。
これはぶつけそうじゃないですか、茅森さん。ぶつけたいですね、はい、これは直撃のチャンスとも言えます。はい、3番チーはしましたね。手の中も、あ、一応リャンゾーが筋なのか。でもまあローピン切りますね。いった、らしい、強くいったらしい。ん、9万和靴も出てきていますからね。確かに危ない。いった、6球ソー対リャンソー発ローソー、6球ソーリャンソー発全山だ。ほんとだ、4山、4山、あーびっくりした、びっくりしたね。いや全然6球ソー3山、あー2山、あ打っちゃう、あこれは止まんないかもしれない。いやまあ一応想像で怖い範囲ではありますね。ありますね、はい、でもマンズも何も通ってない。確かに3万だけ、いやー打ったか、ただ安い、うーん、裏ドラなし、リーチ2000点の上がり。ただこれで茅森2着アップへの道のりが少し状況的には険しくなってきています。さあ何の4曲か、一本場です。ドラは両ピン、よくはないですね。よくはない、メンツゼロ。こちらは2メンツ両面1つ、これはいいですね。いいですね。カヤンビは万願積もっても2着にはなれないとなると、3着アップを狙うか、それともハネマンキを狙っていくか。ハネマン見えないわけじゃないですかね。おお、うーん、カヤモリ123ですね、はい、これがピンフが絡んでくるとハネマン日記になります。和靴はピンフになる可能性のあるウパーソとウソ切って何残して、うん、いいじゃんって、役なしテンパになっちゃったらどうするのか。まあいい相撲だったらリーチしそうですけどね。うん、の一平高含みのハネマンも見えてきましたね、はい、ドラ重なりですね、はい、ドラ重なりがあるな、うん、ありますか。二山、二山、これはいよいよか、まだローマンですか、うん、まだローマン、難しい、5万ある、おー、うーわ、嘘、ピンフイーペーコードライチのイシャンテンですね。そうだね、うん、まあ3ピンから入ると積も裏条件ですよね。これリャンウマン引いたらどうするんですかね。いや26でもまあ3着に上がる、はい、なら、あーリーチないんだ。上がれば3着ですからね、状況的には。そうですね、うん、まあ、積もったら上がるでしょうね。うん、親がだんだん、はい、1-2-3のイシャンテン、あ、今度はフリテンリーチもありますね。ありますね。なるほど、123のイーシャンテンとかテンパイはしてるんですが、123に一手代わりで変わります。テンパイだ、2差しですよこれ、うん、数層で上がったらめちゃくちゃでかいじゃないですか。でかい、ピンフ3色ドライチ、数層2山、イーソーが0、うわ伸びてきた、伸びてきた、日向が伸びてきたぞ。すでに2人が天敗、ただ茅森は上がれない天敗です。さ、日向が間近ですね、間近ですね、イースーソーしかも吸収できます。1回は
現物、親の現物残すか先に切っとくかですね。先に切っとけと、うん、キューピナ的に残しました、うん、うわー、スーソー1枚になっちゃった。っていうことは、ヒナタもイースーソーはきつい。でもリーチまで行けたら枠ツが降りるかもしれない。泣くのかな、いや、あ、泣いた泣いた。あー、リューフ2枚切れなんですよね。そうなんですよ、ほお。これでリ、あー、テンプ取った。初ペイ、ペイで今のところ、ペイ1枚切れ、はい、はい、ということは1枚しか間違いないってことです ね、はい、ね、これイースーソー払ったら天才すぎるけど、さすがにないか。まあ、マンズウェイの方が良さそうではありますね。確かに良さそうではありますね。それでイーソーが1枚、あ、1枚しか出ないんだ。うわー、ラスハイのスーソーだ。枠津最後は8戦手2戦4戦のツモ上がりで素手を大きく取り戻して、対局を終了しました。さあ、13回戦のトップから枠津、続いて日向、西島、茅森の並びで終了しました。続いて14回戦です。